こんにちは。みんな、今日はボクシングについて学ぼう。みんな知ってる？ボクシングは手袋をつけて相手とパンチを交換するスポーツなんだよ。まずはルールからだよ。ボクシングでは反則は NG だから気をつけよう。相手の後頭部や腰の下にヒットしてはいけないんだよ。それとコーチやレフリーの指示を守るのも大事だよ。次にマナーだよ。ボクシングは礼儀正しいスポーツなんだ。試合前と試合後には相手に挨拶をして感謝の気持ちを忘れずに伝えよう。そして